皆さんこんにちは、ヌルヌルのアライグマです。今日開封していくのはこちら、 BBM オリックスバファローズベースボールカード2024の3箱目を開けていきたいと思います。はい、ということでね、1箱目、2箱目とね、いい引きができました。で、2箱目に関してはね、もう紙引きできたんで、ちょっとね、もう最初の方にいいカード引いちゃったんで、この後どうなるかなっていうところもあるんですけど、まあ3箱目以降もね、いいカード引いていきたいと思います。で、一応1箱目と2箱目ね、動画上げてるんで、まだ見てない方おられましたらね、ぜひご覧ください。それではね、早速3箱目開封していく。あと、ドラフト1位ルーキーのね、横山選手のサイン、やっぱりめちゃめちゃ高騰してますよね。まあ、今回のそのオリックスに収録されてるそのルーキーサインでも、大体まあ10万円ぐらいはしますし、で、ちょっとヤフオク見てたら、BBM の2024ファーストのサインとかだったら、20万超えてくるぐらいの価格なんで、ほんとすごいですよね。まあ、ルーキーで今、高い竹内選手、西武の竹内選手とか、まあ、渡来選手とか、まあ、結構ね、めっちゃ高かったりするんですけど、まあ、すでにもう試合とか出てて、まあ、それなりに活躍とかはしてるんで、まあ、高いのわかるんですけど、まだ1軍で、まあ、試合もほとんど出てないような、まあ、このドラフト1位のルーキーの横山選手が、これだけ価格が高騰してるってことは、まあ、相当こう、注目度が高いんだろうなって思ってます。まあ、今回ね、このオリックスの箱で、まあ、横山選手のサイン、もしくはその縦型のね、やつとか引けたら、もうすごい値段になると思うんでね、はい。まあ本当にこう、今後の活躍に期待というところになりますよね。はい。そしてもう早速開封してしまってるんですけれども。はい、渡辺選手、河内選手、福永選手、はい、斉藤京介選手ですね。昨日ね、今日がちょっと7月15日なんであれなんですけど、7月14日、はい、先発してね、見事勝利投手になってましたね。もうこれでだいぶもうね、ローテーションにこう入ってくる感じになるんじゃないですか。はい。で、最近ね、まあ、僕の推しである曽谷選手、だいぶこうも定着してきて、今のところ5試合連続クオリティスタートとかしてるんで、だいぶ安定してきましたね。まあ、ちょっとなんかこう、たまに、まあ、荒れる時とかはあるんですけど、なんかスライダーとかも結構手が出てないようなバッターとかもいるんで、まあ、相当こう、キレがいいのかなと思います。で、ストレートも結構威力もありますしね、150キロぐらい投げるんで、いや、このまま10勝ぐらいしてほしいですね、今年ね、曽谷選手。はい。まあ、本当にすごい応援してます。はい、西野選手。はい、俊平太のブロッサムですね。ちなみに皆さん、こうなんか、同じ箱の箱も開けてたら、ベースカードってめちゃめちゃ溜まってくると思うんですけど、こういったベースカードって皆さんどうされてるんですか？とりあえずやっぱ保管されてるんですかね。ちょっといつもこれ、皆さんどうしてんのかなってめっちゃ気になってるんで。どんどんこう溜まってきたらね、すごい量もすごいことになってくるんで。はい。ちょっとその辺もなんか、いい方法とかでも教えてほしいですね。はい、池田選手。はい、ブロッサムで、山崎総一郎選手のシリアル200ですね。はい。で、最近あれですね、ドラフト2、去年のドラフト2の内藤宝選手、この前なんか、脱臼やったかな？はい、なんかして、一回なんか足怪我して戻ってきたけど、また脱臼して、また怪我になってってなってたんですけど、最近またやっと戻ってきたんで、はい、ちょっと2軍の試合とかちょこちょこ出てたんでね、内藤宝選手にも僕は頑張ってほしいと思ってます。まあ、将来のこう主砲候補なんでね、はい。なんで去年のドラフトでいくと、まあ、1位、曽谷選手も最近だいぶ活躍してきてますし、あとはそのドラフト2位、内藤宝選手、
が超主砲クラスになってくれたらと思いますし、で3位が斉藤京介選手かな。でもう斉藤選手も活躍がねもう目の前まで来てると思うんで、なんで本当去年のドラフトとかは大当たりだったんじゃないかなと思いますね。まあ、言われてましたね、去年の時にあのオリックスのドラフトを結構こういい評価されてたんで、まあ、上手かったんじゃないかなと思います。で今年はねまた横山選手とかあの、ね、いっぱい選手いますんで、高校生の、ね、ルーキーとかいますし、まあ、何年後かがね楽しみですよね。またオリックスはその育成とかが上手いと思うんで、まあ、特にやっぱりピッチャーとかねいい選手どんどん出てくるんで、はい、本当にこう今年高卒ルーキーのピッチャーとかもね、トーマツ選手とか河内選手だったかなとかもいるんで、はい、はい、楽しみですね。はい、シリアル出てきました、シュンペーターのシリアルですね。吉田康生選手ですね、弟活躍してますよね、金足農業でね。はい、堀柊那選手、小田島選手、はい、小田島選手もかなり活躍しますよね。もうなんか20何試合無失点みたいな、なんか記録にもなんかなってましたよね。ごめんなさい、僕そこまで詳しくないんであれなんですけど、はい、大里選手、斉藤選手、はい、西川龍馬選手、曽谷選手、はい、石川選手、はい、ここでサインポイント出てきました。とりあえずサインが入っててよかったと思います、はい、4箱に1箱ぐらいはサインが入ってないんでね、カートンでね。はい、ということでもうサインが出てきたんで、ちょっともう他のパッカーも開けるのやめます。まあ、おそらくシリアル2枚とサインっていう構成だと思うんで、残りはもうノーマルカードになるかなと思います。はい、それでは見ていきましょうか。皆さん、左上にルーキーのロゴマークが出てきました。ちなみにこれって、選手によってこのルーキーのロゴの場所って違うんですよ。で、今回、左上にあるのは、河内選手と堀選手と横山選手の3人しかいないんですね。なんで、ここで3分の1で横山選手のサインを引くチャンスが来ました。はい、それでは続き見ていきましょう。はい、ということでサインはドラフト4位ルーキーの堀柊那選手が出ました。まあまあ横山選手引きたかったですけど、まあこう全然ルーキー選手なんで OK ですね。はい、ちなみにこの堀選手なんか僕縁があるのか分かんないんですけど、あのルーキーエディションを僕開けてるんですけど、その時にもこの堀選手の25シリブルー箔が出てるんですよ。なんでもうこれはもう応援するしかないですね。はい、堀選手ポジションキャッチャーですね。高卒ルーキーでキャッチャーです。はい、で高校報徳学園行ってて、キャプテンとかしてましたね。でもう守備はもう抜群ですね。肩も強いですし、この前のなんか2軍戦とかでもあの1塁ピックオフプレーですね、まあ、ピッチャー投げてその後リードしてるのを、ファースト投げて刺すみたいなプレーなんですけど、まあ、それでもこうアウトにしてましたし、でまあ、なんで守備は言うことないですね。まあ、あとはバッティングですよね。今ファームで、88打数20安打、まあ、打率2割2分ちょっとなんで、まあ、ここを改善していければ、全然一軍で活躍できると思います。まあ、まだ18歳ですからね、これからがものすごく楽しみです。もうなんか応援する選手もどんどん増えてきて、まあ、僕も嬉しいですし、はい、堀選手絶対あの一軍でね活躍できるように応援したいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。いいねとチャンネル登録、そしてコメントお願いします。ありがとうございました。